それでは、6時40分をちょっと過ぎたところで、杉山瑞紀さんのライブ、始めさせていただきます。よろしくお願いします。誰かがこう言った。先に行けるでしょう。すかさず思いた。けどどこまでこう思うよ。あと何度眠っていたら夢に近づけるかな。本当の夢ってやつはさ、眠ってたって叶わないんだよ。いいんだろう。もしもいつか終わりが来るなら、それは何を意味するんだろう。きっと幸せそうな顔して死んでるんだろう。耳を壊してしまった。目も見えなくなってしまった。何が残ってるんだろう。手や足で刻んでるんだろう。どんとかパンとか雨降り屋根探して、ランとかルンとか歩き疲れて、気取りだ映画はなんて言ったっけ。どうもないしょうもないことを語り合って、ルルルワンダルこちょこちょ。君は決まって僕の恋と好きかどこを聞くけど、なぜか私は嬉しいよ。いつも決まった時に聞くけど、君は終わった今日のこと言い換えてまた笑うけど、君と私といたことが楽しかったならいいよ。あなた好きだって君に伝え忘れちゃったけど、あなた聞かれると考えるとまたくすったや。教科書に書いたこの歌もちぎったノートの落書きも全部君だけを思ってた。決して口に出せない言葉たちを、あなた好きだって君に伝え忘れちゃったけど、教科書とこのノートを見つめるだけでもくすぐったや。今日はちょっと勇気を出して、いつもよ
どその扉は重かった。ありがとうございます。たくさんの方に聞いていただいて本当に嬉しいです。拍手をね浴びるというかすごく気持ちがいいことで、曲作ってよかったなとか、本当に聴いてもらえる人がいないとこれは成立しないんですね。ただの自己満足で終わってしまう。本当に集まっていただいてありがとうございます。やっぱり音楽が好きだなと思って書いた曲を思います。自分をちゃんと愛せると自信はないけど、届くまで思いを馳せる。綺麗な声を聞きつけてここに立ってる。この歌も届くまで時間と伝われ。またいつかここで会えたら、またいつかそのいつかのためだけに、またいつか君に会えたら、今日こそはとちゃんと愛せると今は考えた。届くまで思いを馳せる。孤独な天に閉めてここに立ってる。この歌も届くまでその声と伝われ。いつか君に会えたら、またいつかそのいつかのためだけに、またいつか君に会えたら、またいつか僕が会えたら。
私考えたよ、考えたけど自信が持ってない。自分の言葉に意味を考えなくちゃ、考えなくちゃってとらわれる日々。走り去った制服、羨ましさの氷が、あの頃は早く大人になりたいと願った。ないものねだりは年重ねくれた。ねえタミコさん、あたし考えたよ、自信が持ってない。自分の決め事、口を出さない漁師、選ぶ権利を持ったのはいつからだろう。タミコさんどう思う？音楽とやらに出会ったあなたを一度このネットに見て感じたかったわ。最後の約束を後に起こして燃やして送ってくれたあの日々も今もある大切な意味。私はね、自分の弱った姿を誰にも見せないことを選んだことで、思いとは裏腹に変わってゆく姿を受け止められずに嘘をついた、嘘をついて最後の最後までいいばばとしてあなたの大切な人でありたいと願ったんだ。理想とはそういうもの、時には嘘も人を幸せに、真実が近く私考えたよ、考えた言葉忘れるな。ねえタミコさん、